投目。よし。じゃん。わあ、レイラ一番人気。あ、マジ？はい、上手。ビザンチンドリーム。サンライズ。おお、ダブルサンライズじゃん、ボン。ボン、ミスター GD。藤岡兄貴。あ、そうなんだ。藤岡の兄貴だから、ボン。頑張ってほしいね。じゃじゃん。ジャンタルマンタル。めちゃくちゃいいところ。あ、そんな。アウト。アウト。ででん。当てに来てる、ボン。今回はすごい。